食べ出したら止まらないこれ。さあ作るよ。オクラは核を取り除いて4等分に切ります。袋に入れて味付けしていくよ。鶏ガラと醤油、にんにく、お塩を入れて揉み込みます。5分経ったら片栗粉をまぶすよ。片栗粉は2回に分けてつけるときれいにつくよ。こんな感じ。フライパンに油を引いたら揚げ焼きにします。入れたら触らないのが鉄則。触ると衣が取れちゃうからね。やみつき止まらんオクラの唐揚げ。